例えば君が隣のレイディの皿にぶつかってこぼれた紅茶に優雅なその人は悲鳴をあげる君はフリーズごめんなさいがいまいちスマートじゃなくて許してもらえない猫みたいな君は僕の自慢の人同じく僕のテーブルクロスにも君は飛び込んでジャムとかミルクとかコーヒーとか蹴散らして回る僕はフリーズだなんて言わないさでもおかげでまた今日も僕の心は可愛い縞模様